日本埼玉県上尾市五番町五番町は埼玉県上尾市の町名。現行行政地名は五番町のみ。定番を持たない単独町名である。住居表示水施地区。市の統計などでは原始地区で分類されている。郵便番号は 362E-0024? 区画整理により成立した新しい地名である。埼玉県の県央地域で上尾市の南東部に位置する。 地区の東側は大宮台地上にあり、西側は芝川沿いの定地で、その間は緩やかに傾斜していてその境界は不明瞭である。東側、南側、西側の三方を大技原子と隣接し、北側は大和上げを下と隣接する。西側は芝川やその対岸の埼玉市北区吉野町と隣接しているように見えるが、吉野町との間に、 南から非常に細長く大技原子が突き出して、上げを下と隣接しているためいるため、隣接していない。南側も原子中三丁目と隣接しているように見えるが、新幹線やその速道の用地で細く大技原子が割り込んでいるため、隣接していない。長域の東端を埼玉勝武線が通り、長域の南東端を東北。 上越新幹線や埼玉新都市交通入社トルが通る。全域が市街各域に指定され、土地区画整理事業が実施されて住宅地域となり、全体的には住宅が立ち並ぶ。以前は大半が工作地であった。地名は成立前の小技の名前による。2019年1月1日現在の世帯数と人口は以下の通りである。 私立小中学校に通う場合、学区は以下の通りとなる。地区内に埼玉新都市交通入シャトルが通り、原子駅が設置されている。地区内には路線バスがなく、コミュニティバスのみの運行となっている。公共下水道5番町ポンプ場は大浅原子に所在する。ありがとうございます。